壁寄りすぎると左に切り込むのにスピードがつきすぎると、右に飛びましたね。さあそこからその流れのまま渡ってからのあれ最後がスマートじゃない子はさっき上で練習したのにね。これはね反転流にちょっと押されるんですよね。このフィンがこう押されるんでね、頭がね左に向いちゃうんですよね。そううまくアングルね、そっちだと止まりますね。